1、キッチンのスポンジはトイレの便座よりも雑菌が多い。濡れた状態のスポンジは細菌が繁殖しやすく、便座よりもはるかに多くのバクテリアがいることが研究で判明している。2、ペンギンの求愛行動は小石をプレゼントすること。オスのペンギンは気に入ったメスに小石をプレゼントする。メスが受け取るとカップル成立。3、カエルはお尻で呼吸できる。冬眠中は皮膚や肛門の周りから酸素を取り込んで生きている。4、宇宙ではゲップができない。地球では重力で胃の中のガスと液体が分かれるけど、無重力だとそれが混ざったままになるため、ゲップすると胃の内容物も一緒に出てしまうことがある。